きたネイチャーケイコの Life is Art 2022年8月18日木曜日8時31分です。昨日はとても雨が今朝方まで降ってましたけど、奈良県奈良市富雄の今の天気はこんな感じです。雨が上がったのでね、お出かけしようと思ってます。おはようございます。朝方すっごい雨が降ってたんですけども、上がりまして、曇りなのでちょっとお出かけ行きたいと思います。よ、はい、ちょっと感動しに朝のモーニングを、喫茶店のモーニングを食べに行きながら、ちょっとハローワークを見に行こうかなと思っております。8月2日にね、髪の毛を変えて、運気というか流れが変わってますので、ちょっとハローワークにより、それでも雨が降っていないようだったら大和西大寺ちょっと寄ってみようかなという気になっております。まあ、帰ってきてからお掃除、トランクのものとかね、入れ替えとかしようと思いますけど、昨日は一日新しくホームページをリニューアルしたりしてましたのでね、一日こもってたので、ちょっと暑くならないうちにお出かけしてみたいと思います。もう着るものがね、洗濯全部しちゃったのでほとんどない感じなんだけど、まあ、こんな感じでいきたいと思います。まだ皆さんはお盆休み20何日までっていう感じなんですかね、後半戦入ってると思いますけども、熱中症にくれぐれもお気をつけください。では行ってまいります。ありがとうございます、すべての存在、思い出たち、今になってつながりが見える。いやー、2025年なのか、2024年じゃないんだっけ、2025年か、2024年かと思ってた。2025年、ここが勝負なんですね、きっと。というところの喫茶店に行きます。今日で多分3回目かな、感動しにサンドイッチのふわふわのパンと、昔ながらのお手製のサンドイッチに感動してましたのでね、本日3回目行ってみたいと思います。アーガイルさん、
こちらが感動するサンドイッチモーニングです。ごちそうさまでした。今日でモーニング3回目来ましたけど、今日で卒業のようです。やっぱり自分がね、変わっていくと波動が変わるのね。そう、本物思考になったから、そういった意味ではこの間までは感動したんですけど、味覚とかそういうのもより繊細になったので、感じ方が変わるんですよね、そういう意味では。で、さらに追い打ちをかけるように、お客様の層が前とは違って、ちょっとかなり俗っぽい人たちが多く、まあそうやって、まあ、ところてん方式のように促されていくわけです。だから本当、自分が変わると全てが変わるね。友達だったり家族だったり、意見が合わなくなったり、一緒にいて心地よくなくなってきたりとか、でもそれが成長なんですね。それが成長なので、無事卒業することができました。よりクオリティのいい、品のいいところに行けという感じで受けたまります。はい、面白いもんで、ね、そうやって毎回選択するわけですよ。自分が選んでるわけ。そこにね、友達関係とか仕事場でも、そこにいるのは自分だから、自分で選択しているという意識を持っていかないと流されていきますよという感じです。はい、ハローワーク。なんか続々と入っていってましたね。ハローワークの季節的なやつがいっぱい、北海道が多いですね。あとリンゴが断然的に多いです。季節労働1278件もいろいろあるみたいです。面白かった。この間の検索して出てこなかったけど、なんか条件をいろいろ何もしなければいっぱい出てきた。北海道が多いです。あ、北海道より今多いのは青森県のリンゴ関係、あと北海道、日本全国、この近郊ではちょっとなかったので、この近郊だったらボランティアとアルバイトを足して割るようなボラバイトで探すとかかな。秋はちょっと10日間ぐらいオリーブ摘みはボランティアで、ウーフーって言って、まあボランティアみたいな感じで行く予定なんですけども、まあ農業系はいっぱいありました。あと出稼ぎとかだったら結構いっぱいありましたね。まあ私の場合はできることが限られる、裸眼 0.02 でできることって言ったらね、まあ施術とか、まあ、農業以外はちょっと難しいかなという感じなので、はい、でもご縁付けにね、ハローワーク行ってきました。まあここまで来たら、今日でやっぱり3回目かな。なので粉茶を作る機械がリサイクルショップで売ってないか確認しに行きたいと思います。
抹茶というか粉茶を作る機械は売っていなく、その代わり帽子と頭に巻くスカーフを購入しました。あ、雨降ってたから川の水が土の色ですね。すっかり農家にボランティアとかアルバイトに行く気で、帽子ね、帽子普通に買うと結構高いですからね、リサイクルショップで買いました。ちょっとポラバイトの情報を見てみようと思います。雨は持ってますね。そうそう、このキャンプ行ってる間ってやっぱり自然の中なので救急車の音は聞こえてなかったですけど、都会に帰ってきたらやっぱり鳴ってますね。あー、すごい、川の草木もこんなに前に来た時よりもすごくなってます。